シモンハゲの孤独のグルメ。ゴルフじゃありません。今日はですね、境町の安食駅前の薬クリエイト、ここ最近ちょっと好きなんですけど、そこ来まして、どっちから食べようかな。溶けちゃうからアイスから行こうか。だから孤独のグルメでもなんか団子とかね、なんかスイーツ系もあったので、あ、いいんじゃねえかと思って。まあ、今日朝ごはん食べてなくて、でも、もうちょっとしたら、まあ、朝昼ごはん食べるので、まあちょっと小腹空いてるおやつだなと思って、軽めです。軽め。まずはこちら。漆黒のチーズケーキ。これ初めて見た。赤木ですね。赤木さんの漆黒のチーズケーキ。黒いらしいっすよ。このくらい黒いって書いてある。ちょっと気になったんでね。買ってみました。コンビニでは見ないっすね、これね。さあ、本当に黒いのか。黒い。本当に黒いよ。なんじゃこりゃ。食用の、あ、チーズだ。食用の竹炭パウダーを使用してます、だって。真っ黒。赤木乳業ですね。種類別はちゃんとアイスミルク。このこういうチーズケーキの味はほんのりかな。ほんのりチーズケーキですね。そんなにがっつりチーズケーキじゃないな。こう氷系のようなね、硬い食感じゃなくて、このちょっと柔らかめな食感は好きなんですけど、特に黒にしなくてよかったんじゃないのと思うんだけど、なんで黒にしたんだろう。なんでだろうね。なんで黒くしたのか知ってる人いたら教えてください。次、これはね、もうネーミングで買っちゃいましたね。神戸屋の幸せ届けるとろーりチョコクリームパン、買うでしょ。こんなな、幸せ届けるって言われちゃったら。クーベルチュール入りチョコクリーム注入。クリームが柔らかくこぼれやすいのでご注意ください。クーベルチュール入りチョコクリームを注入してます。そのクーベルチュールっていうのが何だか全然分かってないんだけど、とにかくこのね、幸せ届けるとかそういうこと書かれちゃうと、もう買っちゃいますね。こんな感じ。こんな感じです。あ、写真撮るの忘れた、サムネ用の。これね、シュークリームも一緒なんですけど、普通にあぐってこういって、噛んで潰しちゃうとプシュっていくんですよ。吸い込みながら噛まないと、もう絶対もうこの辺もうクリーム見えてるから、こぼれるタイプ、これ。
これはすごい。あ、これはすげえクリーム。これはすごい。もうあぐっといっちゃうと溢れるぐらいにチョコクリームさ、これは幸せなんだ、確かに。でも、こんなたっぷりなんだけど、そんな強烈な甘さじゃないので、その辺がこのクーベルチュール入り中なんかあれなのかな。クリームを口いっぱいに頬張る幸せ。確かに幸せね。これはね、上手に食べないとね。シュークリームみたいにね、ビジュッと出ちゃう。これは、これはリピート確定。これはリピート確定でございます。というわけでパーシモンハゲバン孤独のグルメおやつ編でございました。最後までご視聴くださった方ありがとうございました。ぜひ皆さんのおすすめありましたら教えてください。よろしくお願いします。ありがとうございました。